呼吸法でリラックス。呼吸法で心をリラックスする方法がある。呼吸は私たちが生きていく上で欠かせないものです。しかしストレスを感じたり忙しい日々を送っていると呼吸が浅くなり体が緊張状態になってしまいます。呼吸法はそんな状態の心身をリラックスさせるための効果的な方法の一つです。はじめになぜ呼吸法で心が落ち着くのかを考えてみたい。自律神経のバランスを整えることについて、呼吸を意識的にコントロールすることで活動モードの交感神経とリラックスモードの副交感神経とのバランスを整え、リラックス状態へと導きます。ストレスホルモンの分泌を抑えることについては、深呼吸をすることで、ストレスホルモンであるコルチゾールの分泌が抑制され、心身が落ち着きます。また、呼吸に意識を向けることで、雑念を払い、集中力を高めることができます。さて、リラックス効果のある呼吸法は様々な呼吸法がありますが、代表的なものをいくつか紹介します。第1番目は腹式呼吸です。背もたれに寄りかかったり仰向けに寝たりしてリラックスした姿勢をとります。そして一つの手を腹に、もう一つの手を胸に当てます。口からゆっくりと息を吐き切り、腹がへこむのを感じます。鼻からゆっくりと息を吸い込み、腹が膨らむのを感じます。口からゆっくりと息を吐き出します。腹や胸の動きを意識して呼吸をすることで、より深く呼吸できます。次に 4-7-8 呼吸法です。口から息をすべて吐き出します。鼻から4秒かけて息を吸い込みます。息を7秒間止めます。口から8秒かけて息をゆっくりと吐き出します。ポイントは規則正しいリズムで呼吸することで心拍数を落ち着かせ、リラックス効果を高めます。他に長く息を吐く呼吸法があります。鼻からゆっくりと息を吸い込みます。口からゆっくりと息を吐き出し、数時間よりも長く吐き出します。ポイントは息を吐く時間を長くすることで副交感神経が活性化され、リラックス効果が得られます。呼吸法を行う上での注意点を述べます。静かで落ち着ける場所を選びましょう。毎日数分間でも良いので続けることが大切です。正しい姿勢で呼吸を行うことで、より効果が期待できます。そして、初めは短時間から始め、徐々に時間を伸ばしていくようにしましょう。なお、呼吸法以外のリラックス方法もあります。呼吸法以外にも、ヨガ、瞑想、アロマテラピーなど、心身をリラックスさせる方法はたくさんあります。自分に合った方法を見つけて、積極的に取り入れてみましょう。以上のことより、呼吸法は手軽にできて心身に大きな影響を与える素晴らしい方法です。忙しい毎日の中でぜひ一度試してみてはいかがでしょうか。効果があることを期待しています。